は助けてもらった場所なんで、もうちょっと一回本当に舞台は大好きだけどやめなくちゃいけないんだなって思って、違う気持ちが入っちゃってすごい号泣しちゃいそうなんですけど。最初の時苦手だなとか思う人はいました？打ち解けれなくて結構ぶつかったなって思うんですけど。派手やかに桜吹雪が乱れ飛ぶ恋の台風吹き荒れろ。どういうことですか？おお、すごいですね。やっちゃった。雪が舞う女泣く時花が舞う。見たかなんとかまで見たか。あいやもうなんなんで俺楽しいアジアの台風。違うか。違うな。18日の準備の時間を取りたくて。若さがないって言われたの、多部さんに昨日。しびれたり。一人でできんじゃない？うわ、これめっちゃ怖い。勝ちに行く。脱法ハーブは禁止です。アジアの吹き荒れろ吹き荒れろ。